首都圏中央連絡自動車道を通るルートです。実際の交通規制に従って走行してください。
6時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに この道路を練馬方面まもなく空港左側の昭和パーキングエリアです。その先7メートル付近を先頭に広々追い越し車線が渋滞しています。引き続き東北道を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。左方向です。火山区長の先、桂川陸エリア付近15km の水面が約束に第10号の先およそ600m 先に目的地終点です。東部よりお伝えしました。あなたの出走です。こちらは NEXCO 東日本です。午前1時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめにこの道路を練馬方面へ走行中の方にお知らせします。路線障害物のため相模原運行の先25キロポット付近を先頭に1キロほど追い越し車線が渋滞しています。引き続き東北道を東京方面へ目的地終点です。富士河川付近の先桂川陸エリア付近15キロポットに住民があるという第1号の入りました。アイリーラジオ天王道東部よりお伝えしました。あなたの出航です。ネクスコ東日本、こちらはネクスコ東日本です。午後1時現在の道路交通情報をお知らせします。5キロ以上の道なりです。エリナ方面へ走行中の方にお知らせします。路上障害物のため相模原運行の先25キロポット付近を先頭に1キロほど追い越し車線が渋滞しています。
本です。午後1時45分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、東北道を福島方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため、郡山の南インターから郡山インターまでの区間で3人通行になっています。次に、滋賀川インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。続いて、電車のお知らせです。6月2日21時から翌朝5時まで、東北道白馬駅インター、下り線臨時の工事のため封鎖します。ご理解とご協力をお願いします。三流ラジオ、三流道、キャッチミール、お伝えしました。あなたの聞こえないこちらは、ネクスコ東日本です。午後1時45分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、東北道を福島方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため、郡山南インターから郡山インターまでの区間で3人通行になっています。次に、滋賀川インターから郡山ジャンクションまでの区間です。
午後2時15分現在の道路交通情報をお知らせします。先に東北道を福島方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため郡山南インターから郡山インターまでの区間で対面通行になっています。次に滋賀川インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。続いて関越道を新潟方面へ向かわれる方にお知らせします。ヨニーパーキングエリア付近64キロポストを先頭に2キロほど追い越し車線が交通集中のため渋滞しています。ハイウェイラジオ天王道上方よりお伝えしました。あなたの出走です。ネクスコ北日本、こちらはネクスコ北日本です。午後2時15分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに東北道を福島方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため郡山南インターから郡山インターまでの区間で対面通行になっています。次に滋賀川インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。続いて関越道を新潟方面へ向かわれる方にお知らせします。ヨニーパーキングエリア付近64キロポストを先頭に2キロほど追い越し車線が交通集中のため渋滞しています。ハイウェイラジオ天王道上方よりお伝えしました。あなたの出走です。ネクスコ東日本、こちらはネクスコ東日本です。午後2時20分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに東北道を福島方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため郡山南インターから郡山インターまでの区間で対面通行になっています。次に滋賀川インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。ネクスコ東日本からのお願いです。スピードの出し切りや路面運行が重大事故につながり大変危険です。交通ルールを守る安全運転に加工されます。タイミングです。
通信の上、通報されます。ネクスコ東日本からの発信です。スピードの出し過ぎや、脇の運転が重大事故につながり、大変危険です。交通ルールを守り、安全運転でご走行ください。タイムイラジオ、専用道、うまくそばつより、お伝えしました。あなたの自動車の中に行ってください。こちらは、ネクスコ東日本です。午後2時45分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、山陽市道を郡山方面へ向かわれる方にお知らせします。郡山東インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。引き続き、専用道路を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。12キロポスト付近の原ワインさんを先頭に交通収集の上で渋滞しています。ネクスコ東日本からのお願いです。スピードの出し過ぎや脇の運転は重大事故につながり、大変危険です。交通ルールを守り、安全運転でご走行ください。タイムイラジオ、専用道、うまくそばつより、お伝えしました。あなたの自動車の中に入ってください。こちらは、ネクスコ東日本です。午後2時45分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、山陽市道を郡山方面へ向かわれる方にお知らせします。郡山東インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。引き続き、専用道路を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。12キロポスト付近の原ワインさんを先頭に、高知県警に入りまして、担当しています。ネクスコ東日本からのお願いです。スピードの出し過ぎや、脇の運転は重大事故につながり、大変危険です。交通ルールを守り、安全運転でご走行ください。安全ラジオ、専用道、うまくそばつより、お伝えしました。この先、左からの合流があります。こちらは、ネクスコ東日本です。午後2時45分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、南越道を郡山方面へ向かわれる方にお知らせします。郡山東インターから郡山ジャンクションまでの区間で横風が吹いています。引き続き、専用道路を東京方面へ向かわれる方にお知らせします。南越道交通機関から南越道交通通信の上で停滞しています。ネクスコ東日本からのお願いです。スピードの出し過ぎや脇の運転が重大事故につながり、大変危険です。交通ルールを守り、安全運転でご走行ください。タイムラジオ、専用道、うまくそばつより、お伝えしました。交通情報をお知らせします。
終点です。音声案内を終了します。